らっしゃいませ、こんばんは。大型犬でございます。昨日と今日だけのおそらく単発、あの緩い感じで恐縮です。アルティメットレーシング 2D で今日ね、クイックレースでいっぱい遊ぼうよ、ね、ちょバイク乗ってみたくない？バイクで、やっぱりこの辺にして、わあなるほどね、オーストラリア、何もぶつかる、うんいいや、もうとりあえずこのままでいいや。タイヤの摩耗は4ぐらいやっぱオンにしようよ。 OK？ あれ僕好きなんだ、僕どこ、あこれかバイクだ、あ滑るねバイク、こんな滑るの、これ面白いな、あなるほどそういう遊びか、ミニ四駆走法だって、インに人がいて全然走れねえんだ、あ失敗した、あこれもう一回やりたいな、こんなのあのバイク、こんな滑んないよねバイクって、ちょっと待ってもう一回やらして、もう一回やらして、ちょっと周回数もうちょっと多くしたい、ニュージーランド5周、そうそうこうやって曲がりたいの、こうやって、これ上手じゃない、結構どれが僕か分かんないけど、ちょっと押さないでよ曲がれなくなっちゃうから、押さないでって、だからいやだな、これインに人がいられると途端に曲がりづらくなるんだよね、ああナイスダミアン走法、ナイスナイス、単純、なるほど、バイクはこのオーバルというかこういうサーキットな、なんかこういう競技あんのかな、オッケー、5位だ、5位、5位なら上等だよなるほどね、で、あと面白そうなのなんだろうね、なんかさ、ちょっと気になるのがこっちの方にあったんだよ、ほら、トラクターやってみる、ドリフトオーバルだって、あ、ここドリフトなんだ、そもそもドリフトオーバルなんだ、面白くねえかな、またね、ちょっとトラクターとバイクの違いをこれね、ストアでね、1000円ぐらいです。トラクターだなぁ。トラクターってドリフトすんの？すんごいステアリング重いです。ドリフトかい？これ。あっさり1になったけど。あ、でも速いな、後ろの人も。お、すごい。追走。なんかあれ意味あったか今のちょっと待って、他のはコンバインは、フォークリフトは、フォークリフト乗ってみようよ、あすげえフォークリフト、多分タイヤの打角が違うんだよね、せっかくだから鈴鹿走ってみるダメだ、もう終始にやけてる、このゲームやってる時、どっちが前だっけ、こうフォークだから、これ持ち上げられたりしないの敵をあ、結構速いな、フォークリフト。なんだろう、シュールだな、結構この感じ。あ、でもなんとなくレイアウトが分かる。あ、失敗した。なんとなくレイアウトが分かるのは楽しい。邪魔だな敵、すぐ集中する、あのね見た目より全然イージーライクではない、ちょっと置いてくんねえかな、そこ二人で道塞いでないで、フォークリフトだな、ちゃんと痛い、何すんだよやめてくれよ、ファイナルアップ
抜きたいな、あのオレンジ。あ、失敗した。あ、これは抜けないな。これシュールだな、面白いんだよやってて。あ、失敗した、すごい失敗した。ただね、まず圧倒的に YouTube 向けじゃないのは昨日お話した通りなんだけど、地味でね。でね、なんでだろう、そのやってるとね喋れないの。ちょっと待って、もうちょっと他なんかもしれない。ランダムクラス、あ、なるほど、そういうのもあるんだな。コンバインはドリフトオーバルか。あんま面白くないね、そうなると。おおリムジン、リムジンロードコース、いいじゃん、面白そうじゃん。ね、よし、じゃあカナダ。リムジンでレッスンする、これバカバカしいね。あ、なんか曲がり方が変。 こんな曲がり方しないだろリムジン。ただ単に見た目変えただけだろこれ。違うかな、その軸を真ん中に曲がってるように、タイヤがねリアについてる感じがしない。あの黒猫山本のトラックみたいに随分前の方にタイヤがついてるイメージだな、この挙動は。だから小回りも効く。ただね、全員邪魔。全員ものすごい邪魔。これ邪魔だよみんな、全然邪魔だよな。あ、ほら曲がれないし君、ちょっと。なんで喋れないんだろう。集中してんだよね多分ね、思ったよりね。あ、でも慣れてきた慣れてきた、この挙動にも。あ、慣れてない、ちょっとサイドブレーキとかないのかな。あ、抜かないで抜かないで、無茶しすぎた。よいしょ、何位、8位か。あ、面白いね。ちょっともう一回ぐらいやる。ちょっとこう激しいのにも乗ってみようか。フォーミュラ B、 フォーミュラ A、 これちょっと乗ってみようよ。どんだけ大変か。どんだけ、お、 UK、 あ、モナコ、モナコ行ってみる。あ、難しそうだな。でもな、せっかく速く車乗るか。あ、イタリアいいじゃん。ちっちゃいな。一丁前な音さして。あ、難しい、やめて。押し出すのやめてくんないかな、これ。ブレーキちゃんと踏まないとダメだな。やめて。ああ、オレンジ、オレンジ、マクラレンか、どいてくれ。あ、ってこと、僕ピンクだからインディアか。ラストラップ、どけ、ルノー、どいてくれ。あー、抜かれる、やめて。レッドブルか、あれ。あんなドリフトさせちゃダメだ。お、ストレートで、あー、間に合わない、なんないです。あ、ちゃんとでもフェラーリ、メルセデス、レッドブル、フェラーリ、メルセデス、レッドブル、インディア、インディア、ルノールノー、マクラーレン、これなんだろうね。12位の人、12位の色わかんないな。こう面白い、ちょ、もう一回やろう。あと、あ、モーターバイクってのもあるんだ。あ、さっきやったのスピードウェイバイクっていうのがあるんだね。ポリスカー、面白そうだ。ポリスカーやってみようよ。これダメだ、何時間でもできるな、このゲーム。これ何時間でもできますよ多分このゲーム。どうしようかな、フランス難しそうだな。ブラジルにしようか。
なんでプリスカーである必要あんのかな。ね、なんでプリスカーっていうカテゴリーがあるんだろう。なんか軽泥みたいにね、分かれてできるんだったら面白いけど。失礼します。やばい、あーこれやばい。このコースアウトしちゃった時に意地でもコース内に戻って、その前を塞ぐっていう非常に悪どい、技を最近身につけ始めました。ここ何戦か。あ、早いねこの車。ちょっと、あー、イン入られたな。ダメです、ストレートで速いんです。抜かしてください。はい、失礼します。ちょっと1回ぐらい綺麗に走りたいな。全然ダメだ、もうのっけでのっけで試験カットしちゃった。あー難しい。いや来ないで、来ないでお願い。あー失敗。いやー来ないで。大丈夫そう？オッケー、面白い。あ、でもタイヤだいぶ減ってたね。ちょ、もう一回やりたいな。ちょ、もう一回だけ付き合って。もう面白いよ。なんでだろう。でね、だいぶ分かった。車による違いはほぼない。見た目だ。ヴィンテージフォーミュラ B。あ、これ面白そうじゃん。あ、すごい。コースが少ない。あー、なるほどね。オーバルがあるんだね。せっかくだから、ちょっとデイトナ。これデイトナだよね、多分。もうみんなスタンディングスタートなんだね。さあ行くぜ。あー怖い、結構怖い。これドラフティングとかあんのかな。多分圧倒的にこの走る距離を考えた方が良さそうだよね。でオーバルだから多分インベタでも曲がれるから、いかにインベタで無駄な距離を走らないかっていうのが大事な気がする、この手の感じだとね。距離だけで速さを稼ぐじゃないとみんな痛い。速度一緒だよね多分。うわー4ワイド、あ怖い怖い怖い、ちょやめてよ、押しやめてよ、押し出すなこの野郎。やったな赤いの。ちょっとダメ、蛇行してる。あすごいビリ、すごいビリ。あほいでも9位か、面白いな。あどうしよう、もう一回やりたい。あでもいいか、結構ね、YouTube 向けじゃないけど面白いですよ。ね。はい。で、来週からは、多分この、水木金はまた、マスエフェクトの1に戻ると思いますからね。はい。それじゃあ、今夜もこの辺で、大型犬がお送りしました。みんなまたね。バイバイ。